バランです。今回はこの夏すぐにでも作れそうな簡単なデザインのクリアピアスを3種類紹介したいと思います。モールドを使ったシンプルな形にちょっとプラスアクセントを加えるだけでとても可愛らしくなるデザインと、以前モールドを使わずに作ったこのピアスのパーツ、これと少し似たデザインのピアスを作りました。今回はこっちのピアスよりもいろいろこう中に封入して少し華やかにしてみました。それからこんな風にゆらゆら入れるのがとっても可愛くて大人っぽいデザイン、丸いモールドは結構たくさんの方がお持ちだと思うので比較的作りやすいと思います。今日使うものは透明のレジン液と、1つ目のピアスはこのパーツクラブさんのフレーム型が取れるモールドです。そして装飾としてクリアなビーズとパール系のビーズ、9ミリの丸カンを使っていきます。これは粘度がとても高いタイプです。そして装飾に使うのがこの変形のパールビーズとゴールドホイルです。3つ目のデザインで使うのはこのビトライユ着色剤のホワイトを使います。モールドはこのパチコさんのラウンドタイプを使っていきます。Thank you.
今回は夏にぴった
りな3種類のクリアピアスの作り方を紹介しました。3つともとてもシンプルな作り方だったかなと思うんですけど、このデザインはこういったフープ状の形が取れるモールドを使いました。指輪が作れるモールドでも作れると思います。この丸いフープだけだとちょっとシンプルすぎるので、その周りに丸カンを使ってちょっとこうクリアなビーズを通してあげて、それをここにこうくっつけるだけなんですけど、これだけでもとっても涼しげでおしゃれに見えるかなと思います。クリアなビーズでなくてもちょっとこうホワイトっぽいパールっぽいビーズでも可愛かったです。このデザインはモールドを使わないデザインとなっているんですけど、ポイントとしては少し粘度の高いレジン液を使うと作りやすいと思います。今回はこの上にちょっとの形が歪んだちょっと変形したパールを乗せてみたのと、ゴールドフォイルを乗せました。もちろんブリオンやビーズなどを乗せても可愛いと思います。好きな形を追いかけ感覚で作れるので、自分だけの形ができるかなと思います。あとはこのシンプルなラウンド型のデザイン、おそらくこのラウンド型のモールドはたくさんの方がお持ちだと思うので、ちょっとこれを簡単にアレンジしてピアスに仕上げてみました。今回はとってもシンプルにホワイトで作ってみたんですけど、もちろんこの中の色は少し透明感のある色付きで作っても可愛かったです。でポイントとしてはこの着色したパーツを一度透明のレジン液で浸しました。そうするとレジン液がこの周りをコーティングしてくれるので気泡ができにくくなります。なのでこれはこう横から見ても後ろから見ても気泡が入らず綺麗に仕上がりました。ちなみにこの色付きのデザインはレジン液に浸さずにこの丸をそのままモールドに入れて透明のレジン液を流し込みました。そうするとこのサイドにちょっとこう気泡が入ってしまったり、この後ろもこの透明のレジンとこの着色したレジンの間に少しこう気泡が入ってしまって、少しこう気になるかもしれません。なので基本的にレジンの中に何かを入れるときにはその封入物をレジンでコーティングしてから入れることをお勧めします。今回作ったピアスは今からでもすぐにできそうな簡単なデザインとなっているので、ぜひ参考にしてみてください。このデザインがいいなと思ってくださった方、ぜひぜひチャンネル登録や評価などよろしくお願いします。また次回の動画もぜひご覧ください。ありがとうございました。